はい、どうも、マキです。今日はですね、タピオカミルクティー、今非常に流行ってるじゃないですか。でなんとそのね、タピオカミルクティー発祥のお店に今来てまして、純粋炭というお店なんですけど、都内にはね、5、6店舗ぐらい展開してて、今ここ銀座のお店なんですけど、でこのタピオカミルクティー発祥のお店のラーメンがあるんですよ。その例のタピオカミルクティー、こちらでございまして、で僕ね、知らなかったんですけど、タピオカミルクティーホットもあるんですよ。豆乳抹茶のタピオカミルクとかね、美味しそうですけどね。であとね、タピオカが入ってないドリンクもね、いろいろありまして、芳醇チャイとかね、あります。でこっちが温かいお茶ですね。まだやっぱ一発目はね、このタピオカミルクティーを味わってみたいなと。うまっ、うまいな、これ。今まだね、これタピオカ吸ってないんですけど、だからね、ちょうどいい甘さ、くどくないし、お茶の感じが強いですね。こんなに美味しいミルクティーって初めて味わう。じゃあこうタピオカもね、吸ってみたい。これは美味しい。そしてラーメンですよ。本当にもうラーメン専門店以上にラーメンの種類あるし、点心メニューもあるんですけど、香りがすごいですね。結構皮もっちもちだな、これ。まずはエビ餃子からいただきます。すいません、ありがとうございます。うわ、もう顔もちもちっすね。うわ、エビプリプリ、これエビ甘いですね。うわ、うまい。辛さ2辛にしたんですけどね、ちょうどいい辛さですね。ごま油は優しいですね。鶏の出汁もね、結構コクがあって、これスープうまいわ。あ、美味しい。これでここにね、パーコーが隠れてまして、で、もやしが入ってるんですけど、麺はね、平打ち麺にしました。これ麺の長さもちょうどいい。いや、うち麺うまそうですね。おいしい。麺も結構もちもちしてますね。なんだろう、これタピオカももちもち、エビ餃子の皮ももちもち、麺ももちもちという。肉柔らか、脂身があんまないですね。これさっぱりしてる。この衣がしなってるのがね、いいですね。ネットで調べてね、タピオカミルクティー発祥っていう感じだったので、柔らかいイメージというか、そして食べてみたらね、もうラーメン本格的ですよ。うまいな。スープ美味しい。エビ餃子をそのスープに浸しました。
から結構ね、麺の量がデカルトでも多いんで、男でもね、満足しますね。でこれがあのトウファっていうね、豆乳スイーツなんですけど、なんかいろいろトッピングが選べて、で、まあ、おすすめがあるんですけど、さっきのタピオカミルクティーでね、タピオカは食べてるんで、そのね、タピオカの入ってないやつを、ね、選びました。あと結構ね、アジア系ってね、ピーナッツ美味しいんですよね。なのでね、これトッピングピーナッツを入れました。豆乳自体はね、甘みはないんですけど、小豆とマンゴーからの甘みと、かなりね、低カロリーで、ダイエットしてる方でもいいんじゃないですかね、このスイーツ。朝食なんかにもいいんじゃないですかね。